バンフは、スコットランド、アバディーン社やバンフブシャンエリアの町。バンフは、バンフ湾に位置し、デベロン川川口全体を占めるマクダフの町と向かい合っている。バンフはかつてバラであり、1975年までは、バンフ社屋の中心地であった。カナダ、アルバータ州の町バンフは、この、スコットランドの町にちなんで名付けられている。バンフという名称の語源は定かでない。 スコットランドゲールもデブタを意味するバンブから派生したのだろうとされる。清い流れを意味するブインネ、または聖なる女性を意味するビーンナオブの短縮形であろうとされる。バンフ最初の城はバイキングの侵入者たちを撃退するため築かれた。そして1163年の検証においては、スコットランド王マルカム4世がバンフに住んでいたことを示している。この時代のバンフは、 1775年まで独自の港がなかったにもかかわらず、北部スコットランドのバラの中の犯罪同盟における活発な貿易中心地だった。バンフ最初の記録された大官は1264年のリチャード・ド・ストラス・ワンである。そして1372年、王立自由都市の称号がロバート2世によって与えられた。15世紀のバンフはアバディーンや モントローズと並ぶヨーロッパへの酒輸出三大都市の一つであった。バンフとマカダフの町はデベロン川の谷によって両側に分かれていた。この予測不可能な川はジョン・スミートンによって設計された7つのアーチを持つ橋が1799年に完成したことで買いならされた。以前の橋は1765年に架けられたが1768年に流されていた。 代わりに古い渡し船が復活したものの、1773年の洪水で失われてしまった。現在町で話されている言語は、スコットランド語のドリッカ方言、そして英語である。コンパラティブポピュレーションプロフィール、バンフローカリティ、スコットランド、エッセンサスリザルツオンライン、2008年8月31日、閲覧。 h t t p s w e b a r c h i v e o r g w e b 2 0 0 8 0 9 3 0 1 8 2 3 3 4 h t t p w w w g r o s c o t l a n d g o v u k statistics publications and data hat w cla mond the annals of b a n f f vol.1 a b a d i n 1891シンプルバンフマクダフありがとうございます